はい、猫と飼い主です。今回は操られし猫女王がボスの悪魔の旋律超極むずを攻略していきたいねんけど、とりあえず操られし猫女王が強いから、操られし猫女王を倒せる強いキャラおらんかな。俺に任せろ猫と飼い主。ん？今の傘地蔵か？そうや、傘地蔵や。俺は雪降る中依頼内容を書いた傘をかぶせるとその依頼を叶えてくれる謎の組織傘地蔵の一員や。操られし猫女王くらいぶっ飛ばせるで。確かに傘地蔵はめっちゃ強なのは分かってるねんけど、操られし猫女王は悪魔属性やし、シールドと波動攻撃、動きを遅くすることもできるんやで。まあまあ、俺傘地蔵に任しとけって。ほな行ってくるわ。いや、勝手に行くな。よっしゃ、ほな俺傘地蔵が操られし猫女王を倒して悪魔の旋律超極むずを攻略していくで。何調子に乗ってるの傘地蔵。私は操られし猫女王。海を調査する中で王家の禁断の魔導書を開き、悪魔に取り憑かれ身も心も悪に染まり自我を失った。自らの愛する王国を滅亡に導き始める猫の国の女王よ。おい笠地蔵、あなた程度のニャンコじゃ私操られし猫女王には勝てないわよ。そんなことないわ操られし猫女王。俺笠地蔵は天使と黒い敵に超ダメージを与える能力しかないけど、圧倒的ステータスがある。この安いコストに再生産の速さ、高い DPS に範囲攻撃、ええ感じの移動速度、負けるわけないやろ。そこまで言うなら私操られし猫女王が実力の差を見せつけてあげるわ。行くぞ。おお、悪魔最強。あー、やられた。自分の実力過信したな、笠地蔵。過信してないわ、負けてないわ、もう一回挑戦させろ。はいはい、もう笠地蔵だけじゃ火力不足なん分かったから、あの火力お化け編成に入れるわ。頼んだぞ、極炎鬼ニャンマ。はーい、任しとき、猫と飼い主。く、お前は極炎鬼ニャンマ。俺、笠地蔵よりニャンコプレイヤーからの評価が高い火力お化けキャラ。お前なんかに絶対負けへんからな。なんや、この小さいニャンコ、可愛いな。舐めるな、可愛さの中に強さが秘められてるんや。さっさと俺笠地蔵が操られし猫女王を倒したるわ。行くぞ。よっしゃ、ほな極炎鬼ニャンマが出てくる前に俺笠地蔵が操られし猫女王を倒したるわ。また来たの笠地蔵。ほんと諦め悪いんだから。その質こそは認めてあげるけど、あなただけじゃ絶対勝てないからね。なんかもうちょいで極炎鬼ニャンマとかいうやつ来るらしい。ニャンマ来るの？私操られし猫女王のシールドとニャンマの攻撃、どっちが強いか勝負だ。おーい笠地蔵、助けに来たぞ。俺は極炎鬼ニャンマ、究極の力を欲して奈落をさまよい、地獄の豪華に焼かれた狂気のキャラクターや。おい操られし猫女王、お前のシールドを俺極炎鬼ニャンマの金棒で打ち砕いたるわ。できるもんならやってみろ極炎鬼ニャンマ。私操られし猫女王もあなたを返り討ちにしてやるわ。行くぞ。おお、悪魔を舐めるな。あー、ニャンマ強。ニャンコ軍団の勝利や。ニャン。2万人が投票したニャンコアンケートの結果発表。白無垢の御霊と漆黒の魔女ダークキャスリーはどっちが強い？漆黒の魔女ダークキャスリーの方が強い。みんなのコメントはこんな感じ。毎日アンケートしてるから高評価と投票よろしく。俺は大狂乱の猫キングドラゴン。大狂乱となることでさらにグラフィックが向上し、ドラゴン界のエリートまで上り詰めた遠距離型ニャンコドラゴンや。みんな、俺のグラフィックを見てくれ。かっこよすぎるやろ。この圧倒的ドラゴン感にいかついモヒカン。さらに火を吹くことまでできるんや。やっぱドラゴンが最強やで。今日はドラゴンの魅力をみんなにいっぱい伝えたるからな。俺は狂乱のタンク猫。ニャンコ軍団を裏切り狂乱となることで驚異的な体力と圧倒的な攻撃力を手に入れたタンク猫や。俺はお前らニャンコ軍団に怒ってる理由はな、俺が使いやすい壁やからって毎回編成に入れてくることや。確かに編成に入ることは俺らみんなの夢やから、何贅沢なこと言ってるねんって思われるかもせえへんけど、たまには休み欲しいやろ。使いすぎやねん。確実に過労や。ローキ行くぞクソが。いや、めちゃくちゃ怒ってるがな。そんなに不満溜まってたって知らんかったわ。タンク猫は常にエースやったからみんな憧れてたけど、本人全然満足してなかった。でも今ニャンコ軍団を辞めてワンコ軍団に入ることで休みも取れるようになったし、今までなかった攻撃力も手に入れたんや。この力で憎きニャンコ軍団をぶっ潰したるわ。マジで覚悟せえよ。いや、ブチギレすぎやろ。おーい、大狂乱の猫キングドラゴン、助けに来たぞ。俺は核流皇帝グラディオス。激しい方向で全ての生命を破滅へ誘う龍角山で滅びの光を浴び、真の力に目覚めた核流皇帝や。おい狂乱のタンク猫、よくもニャンコ軍団を裏切ってくれたな。俺核流皇帝グラディオス
グラディオスの必ず属性を持たない敵を吹っ飛ばして遅くする能力でボコボコにしてやるわ。あのさ、ニャンコ軍団におった時から思ってたけど、お前閣流皇帝グラディオスカブトムシすぎやろ。ドラゴン面すんなよ、かっこ悪い。いや、そんなこと言わんといてくれよ。属性がない俺、狂乱のタンク猫を吹っ飛ばせるのはきついってとか言ってもらえるとか思ってたのにバリディスってくるやん。確かにカブトムシっぽいな。いや、お前は否定しろ、大狂乱の猫キングドラゴン。おい、閣流皇帝グラディオス、手伝いに来たぞ。俺は波竜皇帝ディオラムス。ゾウの精気を吸収することで暴走した魔竜石により真の力を解き放った伝説の波竜族や。おい、狂乱のタンク猫、お前ニャンコ軍団を裏切って大暴れしてるらしいな。俺、波竜皇帝ディオラムスが来たからにはそうはいかんぞ。お前、狂乱のタンク猫の息の根止めたるわ。いや、オムライス来たやん。なんやろな、お前波竜皇帝ディオラムスはニャンコ軍団でおった時から思ってたけど、弱くはないのにコストがでかすぎて使いづらいねんよな。そのコストどうにかならへんの？いや、めちゃ痛いところついてきやがった。オムライスって言われたこと忘れてまうぐらい痛いところついてきやがった。そんなことはどうでもええねん。オムライスちゃうわ、俺は波竜皇帝ディオラムスや。なんかディオラムスって名前デミグラスとオムライス混ぜたみたいな名前やでな。いや、お前はディスってくるな、大狂乱の猫キングドラゴン。誰がデミグラスオムライスや。なんやねんこいつら。まあ、俺狂乱のタンク猫がこのしょうもないドラゴン軍団を倒し尽くしたるわ。いくぞー。うおー、壁やからって舐めるなよ。クソドラゴンが。なんか自信なくなってきたわ。それな。チャンネル登録高評価よろしく。僕は浦島太郎。連邦政府から生物兵器亀の奪還に成功したエリートスパイニャンコや。僕はな、黒い敵に打たれ強い能力を持ってるから、このステージに出てくるブラックサイクロンとか黒い敵を余裕で倒せるんや。ボコボコにしてあるから早よ出てこい、ブラックサイクロン。俺はブラックサイクロン。超高速回転による連続攻撃でいかなるものも寄せ付けないサイクロンや。てかさ、こいつら浦島太郎に言いたいことあるねんけど、せっかく連邦政府から奪還した生物兵器亀を竿先につけて殴ってくるなよ。もっと大事に扱ったれ、かわいそうやろ。奪還したらもう僕のものやから、どう扱ってもいいやろ。文句言ってくんのよ。浦島太郎、手伝いに来たぞ。俺はジャガン流の武神伊達政宗。俺が来たからにはもう大丈夫、すぐにブラックサイクロンも倒したるからな。え、お前全然いらんねんけど。ダメージ与えてるのほぼほぼ僕やし、いいとこ取りしようとしてくんなよ。お前が乗ってる馬が生物兵器亀みたいに顔先につけてブラックサイクロンにぶつけるぞ。さっさと城帰れよ。にゃんこ大戦争の仕様的に一回出撃したら倒れるか相手の城破壊するまで帰られへんねん。じゃあ倒れろよ、クソ伊達政宗。馬だけ置いてけ。あー、こいつら強すぎ。お前らよくもブラックサイクロンを倒してくれくれたね。でも俺、悪の帝王ニャンダムはそう簡単に倒せないよ。調子乗んなよ、クソニャンダム。お前の座ってる王様が座るみたいな椅子俺によこせ。手に持ってるワインもよこせ。このグラスに入ってるのはコーヒーゼリーだよ。まあ俺を倒せたらあげるよ。ほなボコボコにしたるわ。行くぞー。うわー、あー、全部あげるよ。チャンネル登録高評価よろしく。俺はブンブン先生、クマ先生の恩師で体罰を愛情だと叫びながらすれ違うだけで殴ってくる危険な先生や。俺ブンブン先生の容赦ない拳はモンスターペアレントキラーとして期待されてるねん。なんか今ニャンコ大戦争で消滅都市コラボが開催されてるらしいな。消滅都市コラボのキャラは鬱陶しい能力ばっかでうざいけど、俺ブンブン先生は最強、どんな奴が来てもぶっ倒したるわ。俺は狂乱の猫、我を失った少女は邪悪な暗黒の魂を呼び起こす。狂乱の猫に身を捧げ完全に狂乱と化したユキの隣におる狂乱の猫や、相棒の狂乱のユキは攻撃するときにワンコ軍団のブラックブンブンを従えて攻撃する。だから今日は狂乱のユキのブラックブンブンとお前西表島のブンブン先生どっちが強いか勝負しに来たんや。ああ、勝負しに来たやと。何勘違いしてんねん、狂乱のユキと狂乱の猫。確かにブラックブンブンを従えて攻撃してくるのは厄介やけど、お前らごときじゃ俺ブンブン先生に勝てるわけないやろ。てかどうやってブラックブンブンを従えたねん。え、それは秘密や。
いや教えろよ。まあ何でもええ、お前ら狂乱の雪と狂乱の猫をぶっ倒して俺ブンブン先生が最強ってことを証明したるわ。行くぞ。うわブンブンアタック、あー負けてもた、新レジェンドブンブン、こいつらを倒してくれ。はーい任しとき、ブンブン先生、俺は新レジェンドブンブン、イニシエの地に踏み込み入れるものを容赦なく殴り続ける古代の番人や。なんか消滅都市コラボの狂乱の雪とかいうやつがブンブン先生を倒したらしいけど、俺新レジェンドブンブンはそう簡単に倒されへんぞ。それはどうかな新レジェンドブンブン、俺狂乱の猫の相棒狂乱の雪は絶妙に遠い射程やから、お前新レジェンドブンブンに一方的に攻撃できるんや。俺狂乱の猫と狂乱の雪がぶっ倒したるわ。やれるもんならやってみるよ狂乱の猫と狂乱の雪。確かに俺新レジェンドブンブンはもっと近づかな狂乱の雪に攻撃できひんけど、お前狂乱の雪の攻撃なんか全く効かん、じりじり距離詰めて倒したるわ。そんなことはさせへんぞ新レジェンドブンブン、俺はブンブン猫ライダー L、 古代史の実践データをもとに猫の英知を集結し、古代研究所から買い上げた太古の兵器を限界進化させたロボや。俺ブンブン猫ライダー L は古代種にめっぽう強い能力がある。この力でお前新レジェンドブンブンを倒したるわ。おお狩り討ちにしたるからかかってこい、行くぞ。うわブンブンアタック、あ強すぎやろ。ニャンク軍団最高。チャンネル登録高評価よろしく。俺はスーパースペースサイクロン、触れたものを必ずワープさせる能力に加え、超低空飛行でギリギリ浮いていない輝く星をまとった宇宙のサイクロンや。おいおい何の冗談やニャンコ軍団、むき足猫だけで俺スーパースペースサイクロンを倒そうとしてるんか、あんま舐めんなよ。まあ俺スーパースペースサイクロンのワープで地獄に叩き落としたるわ、行くぞ。うおースーパースペスペアタック、あーこんなんありかよ、大狂乱の猫じゃらみ、あとは任せた。はい任しとき、スーパースペースサイクロン、俺は大狂乱の猫じゃらみ、にゃんこ軍団裏切り大狂乱となることで超絶破壊力&強靭な体力を手に入れた破壊を司る暴走した巨大猫や。こいつらむき足猫はちょっと筋肉あるだけやろ、俺大狂乱の猫じゃらみのパワーでぶちのめしたるわ。なめんなよ大狂乱の猫じゃらみ、俺はむき足猫、筋肉美が自慢の遠距離型キャラや。お前大狂乱の猫じゃらみは筋肉の素晴らしさを分かってない、筋肉はな世界を救うんや。いや何言ってんねんむき足猫、お前みたいな意味わからんやつは俺大狂乱の猫じゃらみの波動攻撃で蹴散らしたるわ、行くぞ。うわ大狂乱のジャラミアタック、あ筋肉は偉大。分かってるやんけ大狂乱の猫じゃらみ。チャンネル登録高評価よろしく。私は反逆のバルキリー、ワングリルの呪いによりニャンコ軍団に戦いを挑み始めた女神だよ。今日はこいつら白ドラコラボのボルケーノゴーレムを倒していくよ。ボルケーノゴーレムの第二形態はウサギさんみたいで可愛かったのに、なんでこんな怖い見た目になっちゃったのかな。まあ可愛くても怖くてもこのワングリルで倒しちゃうんだけどね。行くぞー。うおーワングリルアタック、あー次は1対1で勝負だ。俺はブンブン先生、日本編最後の砦西表島を守るボスや。俺は男やから殴り合いが大好きなんや、はよ殴り合いしようや。お、猫如来やん。こいつはな、でかい足で攻撃してくるキャラやねん。まあ、殴り合いではないけど、俺と一緒で武闘派なやつやからなかなか楽しめそうやな。正々堂々やり合おうや。おら、いや鈍速と攻撃力ダウンつけてきてるやん。こいつら全然正々堂々こうへんやんけ。こんなことするめめしいやつら俺がボコボコにしたるわ。うわー、これで最後や。あー悔しすぎる。
オレやワンコ、長崎県を守るワンコや、なんか今ニャンコ大戦争でサマーガールズガチャが開催されてて、ニャンコ軍団の可愛い女の子たちが水着仕様になったりしてるらしいな。まあ全然下心とかないけど見ていこか。いやお前の水着姿誰が見たいねん、ケサランパサラン。てかお前ケサランパサランって女の子やったんか、ややこしいな。まあお前みたいな可愛くないやつは俺、長崎県のワンコがぶっ倒したるわー。行くぞー。レッパも使えるんかい。猫と飼い主はサバカもやっているフラッシュ。チャンネル登録、高評価よろしく。